が崩れありがとうございます。はい、どうぞ。ワン、ツー、スリー。二人は出会った夏の訪れを待たずに出会ったこれから始まる二人のストーリーあなたを抱きしめるあんなだけのだけの指の
この街たどり着けるの
探してる君を探してる君を探してる
チキンハートでした。ありがとうございました。